どうした。それじゃああんたの投げだ。ファイトスタートしろ。それじゃああんたの投げだ。そしてコーミットスタートしろ。どうした。どうした。手加減してある。スタートしろ。スタートしろ。どうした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 。やれだぜ。のスタンドファイトスタートしろ。どうした。どうした。どうした。やれだぜ。どうした。どうした。面白い戦手必勝。よし、やかましいぞ。僕は再起不能に誘われてこい。戦手必勝。僕は再起不能に誘われてこい。ヘブンズドアー。やかましいぞ。僕は再起不能に誘われてこい。戦手必勝。
なんだぞ。安心しな。手加減してある。どうした？行くぞ。どうした？ガイエロファントグリーン。行けよ。どうした？安心しな。手加減してある。